食べれる？食べれます。映ってないとか見えた。わあ、美味しそう。バイ。あおちゃんバイ。バイ。昨日からカレー。かわいい。シロッチ誕生日おめでとう。ハッピーバースデー。あららららららら。あら。シロッチ誕生日おめでとう。おめでとう。おめでとう。嬉しそう嬉しそう。よしで。じゃーん。ソーセージブレッド。食べれる？食べれます。食いついてきた。食いついてきたな。お主。なんだ。どうした。これチンするか。うん。いいですか？いいよ。バク。おいしくて最後に聞いちゃいますよ。マリーちゃんですか？はい。めっちゃいい匂いする。嘘。ケツ。何今のケツが。映ってないとか見えた。早いぞ。お前は早いぞ。なんでお前だけ食べるんだよ。ふざけんじゃねいいね、しゅうちゃん誕生日だ。もあるしね。ケーキちょっと作るし。美味しそうね。ワンツー。いい子だね。待てよ。まだだぞ。これ1日に今日2人にバッてあはい。げて。2人いるから。前の時パパ。お芋。そう。食べたそう。今日はいいんじゃないかしら、主役だから。ちょっとフードを混ぜて。わあ、美味しそう。いいね、健康家なんだ違う。はい。ごちそうさまやね。ほら、もうないで。ケーキがあります。ケーキちょっと。ケーキ。ちょっとにしようよ。美味しかった。
誕生日おめでとう。ママ。ね。待って、これはダメだ。やりすぎです。やりすぎです。やりすぎ都市伝説。ざわめく心の声、君はもう来ない。懐かしい横顔も忘れ。舐めてみる。という。はい。あち。掃除人が来た。掃除人や。プロの掃除人。すごい勢いで。すごいもう新品。すごい。あちゃんす。あしゃ。すごい。